トレイニーさんは誰かにプレゼントをあげたりすんの？そうですね。リムル様と妹たちに。まだ未熟ですが、森の管理者としての私をよく補佐してくれています。そっか。いつまで油を売っているんです、お姉様。お姉様だけずるいです。私たちばっかりいつも貧乏くじで。落